日本演歌天王武木宽来台为歌唱催票，选在大年初六记者会现场，还请到舞龙舞狮助阵，让武木宽体验春节热闹气氛。他自己则说好开心，还不停地拍手。いやもうあのテレビで見たことありますけど、こんな近くで見たのは初めて。他说他平常都在电视上看过，第一次这么近看到。すごい嬉しいし。非常开心。此次在演唱会担任嘉宾的金曲歌王翁立友特地送上金菊，象征大吉大利，并祝演唱会成功。是水友。好。すみません。はい。ああ、私の日本語はまたまたです。いや上手上手上手。はい。上手上手。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はい初めて私のコンサートに出演をしていただくことになりましたんで。ぜひ楽しみにしてください。第一次来担任他演唱会嘉宾，他从来没有叫我进去。哦，ありがとうございます。伊豆木さん、ようこそ台湾へ。今日は新年、はい、仕事始めの日ですね。仕事始めそうです。開工日。こちらはね、このみかんは、はい、縁起がいい。縁起がいい。縁起のみかんを見てください。このみかんは縁起がいい。どういうことで、はい、差し上げます。ありがとうございます。谢谢。谢谢。ライブの成功を祈っております。ありがとうございます。どうもありがとうございます。ありがとうございます。那翁立友先生，麻烦请你翻译一下，你刚刚说了什么？一开始，然后呢？哎，我跟你讲好。他带英雄啊！一开始我说，すみません。是。私の日文烂烂的。まだまだ。对，我跟他说，不好意思哈，我的日文啊，破破的，不是很好，请多多包涵。是。他说你很棒。对对对，然后呢，我一直记上。嗨。有过说台湾的啊，武木先生欢迎来到台湾，对不对？有礼貌。新年，今天呢、是新年的开工日。开工日，对，初六，祝开工大吉。然后呢，这个是橘子，对不对？象征着大吉大利。大吉大利。このみかんは、你还决定要再重复讲一遍吗？对对对。然后最后呢，就是赖普东，谁都赖普就是现场演唱会，祝他成功。然后呢？圆满顺利就是这样子，哎呀，太开心了。翁立友说自己从小就听武木宽的歌曲练唱。以前我19岁，学唱歌啊，有一天老师拿那个武木宽的这个录影带丢给我，啊，我说啊日本歌我又听不懂，啊我听啊我听不懂怎么办？结果一听之后上瘾了，然后就觉得怎么会有人唱歌出神入化，就像个神一样。武木宽的，你看龙牙。不是跟老师学，因为老师也不会唱。你看龙牙怎么学的？他这边马是得，有做了。哦，有做了。夜空。甚至即兴在现场哼唱一段《夜空》，让歌迷大饱耳福。あの子、どこにいるのやら、星空の続くあの街あたりか。遅い風の口笛が恋の傷跡に染みる。ああ諦めた恋だからなおさら会いたいもう一度。夜はいつも一人ぼっち。这个是历史画面，史上第一次哦！天哪，两位台日的歌王台上这样来上一小段，天哪！不仅如此，武木宽还发售现场歌迷自制红包以及 CD， 一起自拍、签名，还有抱抱，展现十足的亲和力。新闻网采访报道，新年快乐。